やっぱこうずっと旧車だと退屈だな。俺がダイヤ改正でこうなるとは予想ついてたが、まさかお前もこうなるとはな。しかもよりによって一番新しい 251F だし。このまま廃車になっちゃったらどうしよう。何も3万系と同世代のお前はさすがに廃車にはならないだろう。でも私と年が近い11460F が廃車になってるからやっぱり心配になってくる。そうなのか。あ、お二人さん調子はどうです？誰かと思えばリバティこと500系だね。調子がどうって、お前が250の運用を置き換えたようなものなのによく言うもんだぜ。まあでも私は気にしてないよ。ところであなたについてずっと疑問に思っていたことがあるんですが。え、何？200系と250系って何が違うんですか？え、いろいろあるけど。なんだ、運用入って5年目なのにそんなことも知らないのか。すんません。まあいいわ。今回は他の200系とはいろいろ違う私について教えてあげるよ。そもそも私の先輩って誰だかわかる？確か1800系でしたよね。見たことあります。そうそう、その1800系を200系列で全て置き換えようとしたけどできなかったんだ。なぜかわかる？お金が足りなかったから。残念。正解は200系の種車となる DRC が足らなかったからだよ。そういえば200系さんは DRC から床下とかを引き継いでましたな。でもそれでどうするんすか？200系で1800系が置き換えきれなくなっちゃいましたよ。そこで生まれたのがこの私、東武250系 251F なんだ。種車がなければ一から作ればいいじゃない。ということで私は200系とは違い、新しい機器を手に入れたよ。その違いを今から軽く説明するね。まず聞いてほしいのは音。両車の違いを感じてみて。これは200系だよ。次は私、250系の発車だよ。この音どこかで聞き覚えない？なんだか3万系の音にそっくりなような。そうそう、3万系と同世代だから聞きも似ているところがあるってこと。こうして聞くと確かに似ていますな。 MT 比も3万系6両と一緒の 1MHT だけど VVVF のおかげでオール電動車の200系と同じパワーを出せるよ。見た目で違いは分かったりするの？もちろん。パッと見では200系の後期車に似ているけどよく見れば違いがあるよ。例えばパンタグラフ。200系とは若干配置が違っていて251の2号車がダブルパンタ車になっているよ。台車もこうやって見れば違いがよくわかるよ。僕のものと似ているね。そんな私だけど2015年、機器に変化が起こったよ。この音はあなたもよく聞いているでしょ？これってもしや僕の発車音と同じ？鋭いね。その通りよ。あなたの機器の試験のために改造されたってこと。つまり250系の試験をもとに僕は生まれたってことか。そういうことになるね。ところが2022年3月ダイヤ改正で羊毛の約半数は500系に置き換え、200系列に余剰が出てしまった。動画作成時点では私が旧車、202F は北春壁で疎開の状態となっているよ。なるほど、あなたが他の車両とどう違っているかよくわかりました。私はこれからどうなるかわからないし、あなたはこれから大変だと思うけど頑張ってね。お前ならこれから先どんなことがあっても頑張っていけるさ。ありがとうございます。じゃあ行ってくる。どういうことだろう。もしかしたら、そういうことかもね。俺もかれこれ長生きできたが、もう年みたいだな。立て林地区でのんびり余生を過ごせたのも、悪くなかったぜ。
最後までご視聴していただきありがとうございました。高評価、コメント、チャンネル登録してくださると嬉しいです。次回の動画もぜひ見てくださいね。バイバーイ。